ちは。トリカツ道場で、ファイトフィット北千住および西日暮里ストライキングで代表をしております漆原秀明です。今回は、減量にも使える料理の動画を紹介していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。今回は、キャベツと梅干しを使って蒸しキャベツの梅干しドレッシング和えを作っていきたいと思います。キャベツは食物繊維も豊富のため減量にも最適な食品だと思います。まずはキャベツをざく切りにしていきます。ざく切りにしたキャベツは600ワットの、レンジで、2分ほど温めていきましょう。キャベツを温めている間にドレッシングを作っていきましょう。梅干しは種を取っていきます。キャベツを温めている間に梅干しを細かく刻んでいきましょう。刻んだ梅干しを容器に入れます。梅干しの入った容器にオリーブオイル大さじ1を入れます。醤油を小さじ1入れましょう。お酢、今回はリンゴ酢を使います。こちらも小さじ1入れていきましょう。入れたら混ぜ合わせていきます。電子レンジで温め終わったキャベツに先ほどのドレッシングを入れて混ぜ合わせていきましょう。以上で蒸しキャベツの梅干しドレッシング和え完成です。キャベツに含まれているビタミン C や成長作用のあるビタミン U は、水に溶けやすい水溶性のビタミンなので、電子レンジで料理することで茹でたりするよりも効率よく摂取できます。疲労効果のある梅干しにはクエン酸をはじめリンゴ酸、ペルビン酸などが含まれています。こちらは肉や卵などで酸性になってしまった体を正常に戻すと言われています。体が酸性に傾くと疲れたりストレスにつながるので、肉や魚を食べるとき、ぜひこちらも一緒に作って、食べてみてください。で、今回はこれで終わりです。今回の料理動画は以上になります。ぜひご自宅でも試してみてください。ありがとうございました。